巻いていこうと思います。ポイントは、ね、上に1.5 センチぐらい余白を作って、で、巻くのはここ、ギリギリまでね、根元は寄せて、この具材のところを狙いますね。具材のところを狙ってギュッといきます。せーの、ギュッ。ギュッギュッってね、そう恐れずにギュッギュッと。で、ここでもう結構ね、押し込んでしまいます。具材をはみ出ないようにギュッギュッとして、これであと、もう一歩、ギュッギュッといって、で、これでちょっと、ギュッと巻いて、形を整えてあげる。いいんじゃねえか今日も。今日ギュッギュッって作って、はい、お皿に盛り付けますよ。ドンと。